白石町は、佐賀県の中南部に位置し、有明海の広い干拓地と干潟で知られる町である。岸間郡に属する。岸間山系白石町、有明海沿岸の干拓の空中写真。白石町の有明沿岸には、広い干拓地が広がる佐賀平野の中に位置し、町の南から東にかけて、有明海に面する。北部にある山の影響により冬には冷たい風が吹くが、 全体的に温暖である。町名は白井市だが合併当初の本町は旧有明町役場となっており、白井市役場白井市所なる市所も存在していた。2009年12月に庁舎が新設され、かつての旧役場を利用した本町市所はすべて閉庁となった。以前設置されていた庁舎出先機関岸間軍から選出される。 佐賀県議会議員の定数は2議席である。出先期間統計は、すべて2010年10月1日の国勢調査のもの。福富マイランド公園内、ふれあい観宅館とキー八氷像、白石高等学校佐賀農業高等学校少子化を背景として、2024年度から2028年度を、めどに、町内の中学校を1校に、小学校を2校に統合する計画案がある。 玉ねぎ畑も寄り空港、佐賀空港、肥前、白石駅肥前、犬山城縫いの池、五福島神社と、湖畔、林牛尾再観音。ありがとうございます。